天候よ、おとなしい。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。やるな。また強くなったぞ。バカだ。今こそ天地創造の時より。いかん。ジェシカ様が自分の体を媒体にして。そうだったのか。いや、そうじゃないようだ。はっ、リアナ。無事でよかった。ラーナの方も、ボーゼルの術が解けたよ。リアナ。ラーナ姉さん。リアナさんが双子。そういえば、あんたはボーゼルに。ベルンハルトがいいえ、それよりも、何これすごいや。ただし、私にもお手伝いを操られていたとはいえ。エルウィン殿、わしは気にする必要はないさ。君はボーゼルに操られていたのだから。ラーナ。皆さん、ありがとうございます。問題は、これからどうするかじゃ。よかったら、
みんなを助けてやってくれ。わしが抜ける。アーロンもよく言うよ。はい。おじいさんの分まで、私。よし。まずホーリーロッドを手に入れるしかないな。それから急いでジェシカの救出に行くぞ。調子が良かったみたいだ。ついにアルハザードの封印は解かれてしまった。だがそこへ死んだと思われていたベルンハルトが現れ、ボーゼルからアルハザードを奪い取ったのだ。封印の解けたアルハザードを手にした帝国はいよいよ大陸の制覇に乗り出すであろう。闇の力を取り戻したアルハザードに対抗する手段はもはやないのだろうか。闇の力を得たアルハザードに対抗するには今のままのラングリッサーでは力不足である。だがボーゼルの術の解けたラーナとリアナからラングリッサーの力が完全でないことを知らされる。そこでラングリッサー解放の鍵となるホーリーロッドを手に入れるためエルラードの遺跡へと向かうのであった。
の力で平和を作るんだ。